雑魚のところで練習したところでかナビゲートお願いします。さっきのあれや、A 見せたところまで行ってくれて、A ってあれよ、自分あのドラゴンの方しか見てなかった。あーちょっと待って、いや、で、さっき進むんかい。まあ、ちょっと地図を見るわ。ここだけ小論だよって。うん、今どこ入ってんねん、それ。今橋渡ったとこ。橋渡ってここか。ここや、あ、ここや。これさっき取った方がいい？これ？うん。討伐5やん。絶対討伐してない。討伐5し。ここや。橋渡ってるやん、ね。橋渡って、でそこの速攻の端を。いや、橋渡ってるやろ、もうすでに。で、左、違う、こっち、じゃあ右、こうや。ああ、橋渡って、なるほど。で、手前まで行ってまだ入らんといて、多分寝てる。あ、でも寝ててもう気づいたら、もう橋ってあれや、アストラルの直径がその、あ、あれかで、その左におるやろ、うん、で、もう渡って正面に見える光のやつ、うん、ゆっくりが、アストラの直径だし見えない。え、持ってる、それか。ゆっくり行った方がいい、ダッシュした方がいい。気づいたらしよう。わぁ、めっちゃその手前の、その手のところへ。え、一瞬こういうモーションが入った方向転換のモーションが入った。まあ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 、おめでとう。これで盾と剣手に入ったわ、うん、盾も強いらしい。ちょっと手に当たったからかなと思って取れへんかった、どうしよう。でもこいつらあれやったな、取ってから気づいてるな。いや、取ってじゃない、こう手やったとこにちょっと当たって。あー、それで補正がかかるもんなのかって話やねんか。人間性や。
今ここに聞こえてくるやつ。ここで使うんかみたいな。いや違う違う、それは言ってない。いやもっとあのね、俺びっくりすること言ってるわ。一発でもな、うん、今自分思った、武器変わったところで立ち回り変わらへんから結局攻撃しないの意味ない。そうそうそう、だから道道ゴリ押しっていう意味になるだけやん。ああ半分の1か。パリ成功率というか、何やって言うわ。犬の背中をあれやスケートボードに滑ったみたいな、こうやって2発か。勝てる気はしない。なんで言った今。無理だって言って。なんで無理って言ってほしいって。え？ちゃう、うん、なんか他に行くとこないのかなっていう。あ、行くとこないかって。うん。ていうかここあれ、あの上が開いたりするのかもしたら。階段の。上が開いたらというか、あれを倒さなくて。倒したらなんかあそこから違うところに行けるっていう、まあ、っていうそういう感じやね、うん、ん？頑張るしかない。それかもうほんまね、ここのねやつね見てたらね、だいたい20でクリアできるし、ね、24ぐらいか今。24やない。でめっちゃ強い武器も手に入って勝てないという。下手くそやな。いや普通に倒すよ。いやあるよ。あるけど、はい、それはやりたくないっていう。面白い。ここで。まあそうやね。先に進んで。
伝えろ。ガードしてたよ、ガードできるっつってたのに、ガードで